六召喚の妓女たちは何人もの男たちを相手にしているにもかかわらず妊娠しないことから避妊の知識を持っていることがわかる。薬屋の独り言では現実世界のような避妊具はないが、避妊薬を作ることは可能であり、避妊薬にはホオズキの根やおしろい花、ホウセンカの実などが必要で、それらを混ぜることで作ることができる。コンシェントラカンがお節制医をした際も、この避妊薬を使っていればマオマオは生まれなかったはずだが、見事にマオマオが爆誕した。このことからもコンシェンはラカンのことが好きであり、マオマオ爆誕の火をわざと狙っていたのかもしれない。